車汚れすぎでしょ。というわけで、旧型未来がカーシェアからなくなる前に、泊まりで東京に行くことにしております。汚れひどすぎでしょ。家の周りが雪降ってたんだけど、こっちは暑いくらいのカンカン照り、115キロ上限のクルコンで、淡々と新東名を流して、ラブライブサンシャインでおなじみの、駿河湾沼津に来ました。素晴らしいほどの晴れ模様ですね。私って雨男で、天気予報とか関係なく、出かければ 75% で雨が降るんですが、私の運気がないことなんて、もう過去の話なんでしょうか。伊豆半島も遠くまで見えますね。いつか、一周ドライブをしてみたいものだ。富山の能登半島と、どっちが先になるかね。大抵の場合において色あせて、文字の判別も不能になってる解説板ですが、ちゃんと残ってますな。自分の車見えるかな、探しちゃうのあるあるですよね。違う、そうじゃない。今日は Google マップで、カビてるって言われて旅路法を取ったので、私の部屋がどうなってるかがチャります。どことは言わないけど、相模原のリブマックスです。最上階の6階に案内され、景色はいい感じだし、出ようと思えば出れそう。外観を取り忘れていたので、翌日の出発直後に撮った動画から、よくある、都市型の駅前の、駐車場も少ない、古さが目立つ旧世代ビジホですな。寝ずに東京に行って、朝5時に戻ってきてチェックアウトまで寝てから、14時間走って下道で名古屋県に帰る、しかも中央道ルートで、それが次の動画だな。というわけで部屋のレビューなのですが、その前にミニッツメイドの、果汁 100% の、グレープジュースで一休み。なんか缶が小さくなった気がする。値段据え置きでも背が低くなった。こんなところにもインフレか。濃縮還元。疲れた体に効くんだ。クルコンで5時間、高速を流しただけだけど、ほう、1000円払うだけで、レートチェックアウトに変えられるんですね。これ便利ですね。問題の浴室についてですが、どうだ？ふむ、洗面台のヘリがちょっとカビてるかな。浴槽に浸からない、シャワーのみの運用なら、一般的な旧世代ユニットバスって感じだ。洗面台に水溜めて洗顔する人がいるのか知らんけど、ビジホではやらない方がいい。温水冷水をくるくるして調整するやつと、ごく一般的なアメニティセットだな。膨らむボディスポンジ、歯ブラシ、シェーバー、ヘアブラシ、古いビジホなんてこんなもんじゃね？なんだこの電子レンジ。イニディ巡礼の時に泊まった、一泊3000円のつくばのビジホと、同じ設備だぜ。そこをして開けるのかよ。昔懐かしの回転テーブル、あと数年もすれば博物館行きだぞ。とは言いつつも、部屋の中に電子レンジあるのって助かるよね。ルートインは確か、フロントのところにしかないから。一泊1000円の映画カードと、ズボンプレッサーとアルコールしかないよな。あとはまあ、特に映すものもないですよ。パソコン仕事をしたい私には、座椅子しかない、旅館の和室に泊まるという選択肢はありません。狭い感じはしますが、関東平野で1泊5000円なら、こんなもんじゃねえの？東京都心の方が、ビジホは競争が激しくて安いらしいがな。あとは駐車場、予約は早い者勝ちだから、近くのコインパーキングか、空きっぱの時間貸し駐車場が取れるといいっすね。エアコンはリモコンで普通に操作できるから、一括管理じゃないのはいいポイントだな。どこにでもある出前マッサージがありーの。シュッシュするスプレー、これを吹きかけておきましょうか。なんだっけ、空間にスプレーするのが正しいんだっけ。あと面白いことに、トイレの蓋を開けようとすると、ぶつかります。なんだそれ寸法ミスってんじゃねえか。あとはですね、流すところをきっちり回しておかないと、水が出しっぱなしになります。ゆるゆるです。というわけで、なんでこんな動画作っちゃったんだか、どうでもいいビジホの話でした。